イ・ジョンソク、新ドラマ、ヤンガー、出演オファーを受け検討中、軍入隊について、も、未定、写真イコールオーセン DB 俳優イ・ジョンソクの次回作に対する関心が高い。イ・ジョンソクはテレビ N ドラマ、ヤンガーの出演オファーを受けて、出演を検討しているという。ヤンガーは同名のアメリカの人気ドラマをリメイクした作品で、40歳のキャリア断絶女、性が27歳と偽造し就職することから繰り広げられるストーリーを書く、ロマン成長詐欺劇だ。テレビ N 編成を議論しており、ライフ・オン・マーズでもう一度演出力を認められたイ・ジョンヒヨ監督が演出を務め、ロマン、素が必要、シリーズ、恋愛の発見などを手掛けたチョン・ヒョンジョン脚本家が台本を執筆した作品で、期待を高めている。イ・ジョンソクは、ヒロインであるユンジスに夢中の年下男カン・ヒヨの役のオファーを受けたという。カン・ヒヨのは成功したフリーランサーのブックデザイナーで、明るく、自由な性格に見えるが、秘密を隠しているミステリアスな人物だ。イ・ジョンソク側は、ヤンガーの出演のオファーを受けたが、次回作は決定していないとしている。イ・ジョンソク側の関係者は、ヤンガーがオファーを受けた作品の中の一つであることは事実だ。しかし出演を確定していない。次回作について決定されているものはない、と話した。来年上半期に予定されているという軍入隊の予定もはっきりとは決まっていないという。ヤンガーは来年上半期、韓国での放送を準備しており、100% 事前制作ドラマとして制作される可能性が高い。イ・ジョンソクは現在日本を皮切りにワールドファンミーティングツアーに入っており、ドラマ、死の賛美の放送を控えている。